毎日毎日更新していますと、脳の方が更新の方に、慣れてきて、もう録音機をボタンを押すだけでね、口が自然と何かを喋るようになってきています。こういうのを数年間続けたらすごいだろうね。でまたかっちり20分になったら何か口が閉じる。人間の力というのはすごいことだなと思ったりするこの頃皆さんは何か自分の特技を社会に役立てていますか？ここのとこは暇なのでねこのラジオとか、いろんな、日常のことに追われていますが、まあいいや。じゃあ今日のお題は、オモカルの石。オモカルの石っていうお題を選んだのは僕です。みんな知らないので、オモカルの石っていうキーワードを、ずいぶん前に挙げときました。オモカルの石ってねみんな知ってる？まあ知らないよね、多分ほとんどみんな知らなかったから。あのね、オモカルの石っていうのがあるんですよ。これはね、まあ有名なのは京都の伏見神社とか新潟にもあるかな。あのね、どういうものかっていうと、まあ難しいことじゃないですよ。神社に行くとね、その、境内の手前にちょっとした石、まあ漬物石ぐらいかな、そういう石がね置いてあって、この石をまあ願い事を言いながら唱えた後持ち上げると、願い事を言った後に持ち上げると、重いと感じたらその願い事は叶わない。あ、軽いと感じたらその願い事は叶うというものなんですよ。これがね、オモカルの石。オモカルの石はね、まあ、日本の各地にあってね、いろいろなんだけど、これさ面白いなと思ったのね。あの、完全にオカルトじゃない。神社にあるとみんな喜んで、そのオモカルの石をさ、まあどんなお願い事してんのか分かんないよ。あの、何々くんとの恋が実りますようにとかって持ち上げたりしてんのかな分からないけど、それをね持ち上げると時にね、重いと感じてたら難しいし、軽いと感じたら、その願いは叶う。神社にあればオカルトじゃないけど、世間一般で言ったらさ、まあオカルトだよね。だけどこういうものがさ日本各地にあって、そして今もってそれがさ信じられてるっていうことは、興味深いと思いませんか？僕は、その当たるも当たらないもまあないけど、実際にそういうものが存在してるっていうことは、それなりの効果があると思ってるのね。でその効果はその石にあるとか神様にあるっていうことじゃなくて、人間というのはそういうものだっていうことだと思うわけよ。だから無理だなとちょっとでも思ってたら、それはね無理なんだよ。で行ける
って思ったらまあいける。それがね、人間であり、人間の面白さであり、生きてることの面白さなんだよと思うのね。だから僕はこの重軽の石っていうのは好きなんだけど、あのこの話がね。でもさ、ひとたび仕事だとか、そういう頭になると、その重軽の石なんていう発想ってことごとくなくなっちゃうでしょ。だってあるデパートがさ、じゃあ年末商戦に、どんな商品を並べたらいいかっていちいち石置いといてね、これは売れるかって言って、うんって持ち上げて、軽かったら売れる、うんって思ったら重く感じたら売れないからやめようなんていう、そんなことしないもんね。前年度はどうたらこうちゃら、なんとかかんたらかんちゃらっていうようなことじゃない。だから日常生活ではそういうことってこうあまり真剣に問われることはないと思うんだけど、この重軽の石っていう考え方はあのとても日常生活生きていく上で大事なことじゃないかなって思うのね。で、僕はそういうものを、否定しない。あの人間には分からないことっていうのがいっぱいあって、そのほとんどのことは分からなくて、一部のことだけは分かってるんだって思ってるんだけど、昔ね、そのスタッフの子たちがね、まあ、スタッフの女の子たちがね、水の、科学、水の科学みたいな本を読んでたんで、それどんな本かっていうと、なんかあるところで有名らしいんだけど、水にね、ビーカーに水を入れて、この水に優しい言葉をかけると、その水は氷の結晶になった時に綺麗な形になるっていう書いてあったのよ。でね、だからあなたは優しい水ね、綺麗な水ねって言うと、その水を凍らせると綺麗な結晶になる。で、まあ、だから何が言いたいかっていうと、その人間の体はね、ほとんど水だから、90% 以上水なんだから、だから人間にも意地悪な言葉をかけないで、あなたはいい子ね、あなたは、あなたのおかげよとかって優しい言葉をかけると、その人間も綺麗なね、結晶になる。水分子がなんちゃらかんちゃらで綺麗な結晶になる。だから悪口は言わないでねみたいなことだったんだけどさ、スタッフの子がそれを読んでて、なんかなるほどみたいな顔してるわけ。で、どう思いますってその本を渡されてね、こんなことあるわけないじゃん、バカじゃないのって俺言ったわけよ。そしたら、信じないんですかって言うからさ、信じるわけないでしょ、こんなの信じてんのって逆に言い返したんだけど、だってさ、そのビーカーにさ、その読み進めていくとさ、アマテラス大神って書いてあるので、隣のビーカーにはさ、ヒトラーって書いてあるの。これを凍らせると、アマテラス大神の方は綺麗な六角形の結晶になって、ヒトラーの方はなんかもうひどい結晶になってるのよ。こんなことあるわけないじゃない。で、でもなんか知らない、世の中には知らないことっていっぱいあるって言ってたじゃないですかって、だからこういうこともわからないだけなんじゃないですかって言うんだよね。いや、そうよ、そりゃそういうこともあるかもね。
人間に優しく声をかけると元気になって、ひどい言葉かけるとシュンとなっちゃって、それが病気になっちゃったりなんだりするってことは絶対あると思う。あると思ってあります。でもだからといってそのビーカーにさヒットラーって書いたらさ、その水の結晶がおかしくなっちゃうなんてことはあるわけないでしょ。その区分っていうか区別っていうの、これがさ科学じゃない。だから再現性があるかってことだよね。だからそのお前なんか死んじゃうよって言ったってへーちゃらっていう人もいるし、まあその時によってはね、ああもうそんなこと言われたらもう私ダメだって言って本当に落ち込んじゃうっていう時もあるから、対人間に対しては何が正解っていうのはないと思うんだよね。こういう言葉をかけたら相手が傷つくっていうことは関係性にもよるし、その時その時によりますよそりゃ。だけどそのいかにもエセ科学っていう形でそのヒットラーってそういうふうになりますよって顕微鏡の写真かなんか出てるっていうのは、これはね違うだろう。でさ、でもね量子医学っていう言葉があるのよ。この量子医学っていう言葉があって、まあその、まあ、何かって一言で言うと波動だね。波動でそのまあ周波数ですよ。でその周波数っていうのは、まあ音楽なんかやってれば周波数っていろいろあるよね。で電波だって電波の周波数っていうのがあって、で実際さここにラジオっていうもの、まあ今もう Wi-Fi でも何でもいいや、空気中に何かをキャッチしてインターネットが通じるとか電話が喋れるとか、まあラジオで音楽が流れてくるって、これはとても不思議なことだよね。見える見えないっていうことで言えばさ、電波なんて見えないんだもん。見えないところにチューニングすると音楽が聞こえるっていうようなことはあるように、みんなの考えてる声がこっちに波動となって伝わってくるっていうことは僕はよくあるよ。よくあるっていうか、そんなそういうのが強い。あ、みんなこんな風に思ってるなっていう。おおむねヒットメーカーって言われてるような人はそういうのが多いんじゃないの、まあ、僕はヒットメーカーじゃないけど、やっぱりみんなが今どうしてほしいかっていうことがなんかダイレクトにその波動として伝わるっていうね、そういう力が、見えない力っていうのはやっぱりあると思う。第五感第六感っていう。いやそれでね、その量子医学っていうのはそういう波動に着目してて、その、例えば臓器、人間の体の臓器にもその波動がそれぞれに備わっていると。だからよく詳しくは分からないです。肝臓だったら何ヘルツ、腎臓だったら何ヘルツで、それをまあ波動計で調べると、人間の体内を体をまあ、スキャニングすると、例えば肝臓が悪い腎臓が悪いっていうのはその波動の乱れ、その波動の不一致によって分かるというような機械がね、まああるんだよ。でそういうことを大真面目にやってる病院もあるわけで、これをね、アレルギー体質のスタッフの子にね今受けさせてるわけ。これがね、もう聞けば聞くほど、もう 4,5 回やってんのかな、聞けば聞くほどねインチキ臭い。だってただ寝ててね、マットの上に寝てなんかボールみたいなもの持たされるんだってそうするとそのボールみたいなものからさ、ニャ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 となんか出てんじゃないの。別にニャニャニャって音もするわけでもない、なんか出てると思われる。でそのついたての向こうには先生がいてさ、そのスキャニングしてるデータを見ながらうーんとかうむーなんていう声だけが聞こえる。
でただそこに、ね、横たわってるだけ。それで30分か40分寝て、はい終わりました、じゃあお大事にって言われて終わるらしいのよ。それで一回どのぐらい、そんな1000円2000円じゃないよね。えこれはさ、信じるべきか信じぬべきか、すごく難しいよね。量子医学っていう観点からすれば、そういう波動みたいなものがある、波動みたいなものがあるのはもう間違いない。だけど人間の体にもそういうのがあって、その波動をその機械で整えれば、例えばアトピーが治るとか、例えばがんが治るみたいなことがあるんだと。で実際それがさ、医療器具になってるんだからね、まあ、保険は不適用だけど。でこういうものは、まあ例えばもうがんで治らないっていうような人が、まあその代替医療っていう形ですがってね、まあそれで治るわけでもなく死んでっちゃったりして、うん、あんなものに騙されてなんて、わらをもすがる思いでっていうふうに言うことはできるよね。だけどどこまで作用してて、どこまで、つまりどこまで信じるかどこまで信じないかっていうのは本当にね、難しいっていうか、その人の今まで生きてきた見てきたものだと思うのね。それで、まあ、例えば整体なんか、なんか整体なんかも行った、僕時々行くんだけど、最近は行かないけど、カイロプラクティックみたいなものは骨格の歪みを直しますっていう形でやってる施術っていうのは、そんなパッと見分かりやすいから、なんか首が曲がってたら首引っ張るとか、腰が歪んでるって言ったら足引っ張るとか、んでうんなんて言うと本当全身にさ雷打たれたみたいにビリビリビリってなって、なんかあすっきりしたななんていう気になるからね、治ったかどうか知らないけど。でもさ、何にも触らないのに気で治すなんていうような生態もあるわけよ。それでうんなんつってうん治りましたなんて言うと、本当かいなと思って、実際さ治ったりもしないんだよ。でどうですかどうですかなんて聞かれるけど、まあもうこっちもさ悪いから、なんか良くなった気がしますなんて、そうでしょうなんつって、そういうのプラシーボ効果って言ってね、もうそうなったような気がするとそうなる。でもね、だからどこまでが本当でどこまでが嘘かってわからないけど、オーリングテストっていうのもあるね。指と指を O の形にして、それをね、例えばついてる、あなたはついてる、あ私はついてるねなんて言うと、それをその指をね、あのその親指とさ人差し指で O の形するじゃない。それに私はついてると思って引っ張ると、その親指と人差し指は離れにくい。でも、はあ、私って何もかもついてないんだな、ああ運の悪い人生なんて言うと、その親指と人差し指は簡単に外れちゃうと。であるね、なんか知り合いのおばさんに、よっちゃんこのオーリングテストしてあげるなんつって、ついてるって言ってごらんなんて、ほらついてないなんて言って、ほら簡単に外れちゃうでしょなんて、だから人間っていうのは気の持ちようがとても大事なのよ、いつでも私は感謝して、私は常についてるわついてるわって言うとね、もう本当についてるようになるのなんてね。これもまあ、もともとオーリングテストっていうのはまあお医者さんの考案だから、だけどそこまで言ってたかっていうことになるとね、エセ医学なんじゃないか、オカルトなんじゃないか、まあくだらないバカバカしいって。うちのお父さんなんかもう何やってもそんなこんなくだらないバカバカしい、温泉に行くと体が温まるよ、ぶんなわけないだろバカバカしいって。そして温泉に行ったら体ぐらい温まるからね、そういうこともなんかいちいち信用しないような人だったけど、瀬尾さんによく似てましたけど、まあだからね、そういうのもわからないよ本当のことは。だけどまあ一通りやってみるってことは大事だね、大事だと思うよ。
やってみて、それでああそうだな、本当に良かったな、このことによってね、オモカルの石を持ち上げて実際にあいけると思ったら、自信がなくてもね、その挑戦したことが本当にうまくいって、ああ本当にその通りだったって思う、そういうものが何百年もさ、オモカルの石として残ってるっていうことはやっぱりバカにできない気がする。でそれがまあ、誰かの商売の種になってね、かもられちゃうってことは、まあ、それはもう自己責任だからそれもあるけれど、何でもかんでもね、そんなわけねえだろ、そんなわけねえだろっていうのはどうかだと思うよ。だから実際そういうふうに、他人にさ悪口なんか言うとかマイナスのこと言うと、相手がねシュンとなっちゃうから、そういうのやめましょうっていうことを真に受けたスタッフの子たちがさ、じゃあ意地悪じゃなかったかって言ったらそうでもないもんね。そんなことさ信じてたとしたってさ、意地悪なやつは意地悪だから。だからまあどの程度までどう信じるかっていうのはやっぱりその人の生きてきた生き様でもあるし、まあ結局のところいろんなことを経験したり試したりした中で、本当にね自分なりのオモカルの石っていうのを持つことが大事じゃないかな。自分なりにこれならいける、スポーツ選手ならそうだろうね、すごいプロゴルファーならこの風でこの向きでこのメンタルだったら、あの旗にの下にあるちっちゃな穴にこの球を打ち込んでみせるって言ってホールインワンにしたりするっていうのもあるからね。だからやっぱり念ずるっていう気持ち、疑いもなくそのことを信じるっていう力はとても大事な気がするね。信心深いっていうのは何にしても大事だよ。で信心深い気持ちをね揶揄したりすることは簡単だけど、まあそのせいで何かがふわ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 してるっていうことは、結果的には何か力を発揮できないっていう気がするね。まあなのでオモカルの石、量子医学、ホメオパシー、オーリングテスト、まあどれも信じるかどうかはあなた次第です。学校を休んだ日の朝にいつもの公園、こっそり靴を履き向かった、雨も明けて止まってた静かなブランコの下の水たまりは鏡のようだね、ハゲハが映った空が見え、雲